俳優名鑑菅原文太。菅原文太、1933年8月16日宮城県仙台市生まれ。4歳から10歳までは東京と育ち、疎開のため再び仙台へ。早稲田大学第二法学部法学科へ進学するも中退。1956年東宝の映画哀愁の街に霧が降るでデビュー。1957年日本初の男性専門モデルクラブソサエティオブスタイルモデルエージェンシーを設立。身長を生かし雑誌やショーのファッションモデルを始める。妻の文子夫人は、夫はこれはいい仕事にありついたとモデルの仕事で思ったそうです。仕事帰りに、おいこれもらっていくからなと気に入った服を持ち帰ったりしても泥棒扱いされなかったのは、業界が寛容だったのか彼の人徳だったのかは分かりませんと語った。1958年新東宝の宣伝部員にスカウトされ新東宝に入社。長身の新人2枚目スターの一団ハンサムタワーズの一人として売り出された。1960年に入ると新東宝の経営が傾き、組合葬儀によって24時間ストが行われる。菅原はこの組合葬儀で陣頭で交渉役を任じた。先頭を切って自分の立場はどうだとはっきりものを言う俳優は初めてだったという。1961年松竹へ移籍。新東宝では一番実績があったが、松竹では脇役に甘んじる状態が続き悔しい思いをしていた。そんなある日、撮影終わりに飲みに行った菅原は、酔いのせいもあったのか、こんなはずじゃなかったんだ、こんなことなら松竹に来るんじゃなかった、約束が違う、松竹は冷たい汚いと友人の前ですすり泣いたという。1967年ハンサムタワーズのメンバーと共に東映へ移籍。東映東京撮影所に足を踏み入れた時、文太はこここそが俺の生きる場所だと直感した。1969年現代ヤクザ「ヨタモノの掟」が東映での初主役。現代ヤクザシリーズは1972年まで続く作品群で、後の実録映画の先駆けとなった。1973年から始まった映画史に残る作品である「仁義なき戦い」シリーズで東映を代表するスターの一人になる。菅原は共演していた梅宮達夫とお酒を飲みに行くことも多かったが、二人で飲みに行くと多くの女性からモテたという。そんな中、二人に何の興味も示さなかった女性がおり、梅宮は惚れてしまったものの、一人では誘えず菅原が間を取り持った。そのおかげもあってか、その後梅宮はその女性と結婚した。1974年、新仁義なき戦いシリーズ開始。菅原は大の自動車嫌いで、飛行機やタクシーにも乗りたがらず、移動手段はもっぱら電車だった。撮影中、出演者たちは毎晩のように飲みに行っていた。そして酔った状態でほとんど寝ずに撮影していたため、目が赤く充血していたのだが、それがよりリアルに見えるということで、半分酔っ払ったそのままの姿で撮影していた。ある撮影中、高倉が怪我をしてしまったことがあった。それでも撮影を続けるスタッフに、菅原は、健さんが怪我したのに撮影なんかできるわけないだろうと激怒し、撮影を止めさせたという。周りのことを思って黙々と演技を続けようとした高倉に代わり、高倉を尊敬しているからこそ菅原が自ら悪者になって撮影を止めさせたと言われている。1975年トラック野郎シリーズ開始。電飾輝くデコトラのハンドルを握るコミカルなトラックドライバーを演じ大人気を博する。配給収入を更新し続け、ドル箱スターと呼ばれるようになった。酒場でトラック野郎たちが盛り上がるシーンの撮影では、本物の一升瓶を使って酒を飲みながらアドリブで演技した。東映の新年パーティーでは、会社にとって重要な出資者が集まり、ほとんどの出席者がスーツや着物など晴れ着姿だったにもかかわらず、菅原はセーターに下駄履きで現れた。菅原自身も、俺は空気が読めないところがあると語っている。アメリカンスタイルに固執し、おしゃれは目に見えるところに金をかけるが信条で、
サングラス以外に小物は身につけなかった。これまで映画に専念してきたが、1980年に大河ドラマ獅子の時代に出演。架空の人物が主人公の物語だったが、菅原は僕も役と重なる部分は多いと語っていた。父母をはじめ兄祖母の非業の死、俗軍の汚名を着せられた主人公だが、自らの道を固くなに突き進む姿に、僕も日の当たる場所を順調に歩いてきたわけではないから、明治の影の部分で歯がみする主人公の悔しさや訴えたいことが痛いように分かったと、凄まじい迫力で撮影に臨んでいた。1981年、映画青春の門、炎のごとくに出演。菅原はガッツ石松の呼びかけに応じて雷親父の会を結成。これまで母親に任せていた子育てを見直し、改めて父親の存在価値を認めさせるという趣旨で菅原が会長を務めた。生涯を通じてスリムな体型を保った菅原、誰もがひたすら歩いた時代に育ったこともあり、歩くことを苦にせずよく歩いていたそう。私生活は至って庶民的。自宅ではお米を研いだり、残りご飯を握って焼きおむすびを作ったり、買い物からゴミ出しまで手伝っていた。中華料理が大好物で、ボクシングやプロレスなどの格闘技のファン。読書やパソコンでネットサーフィンをするのが趣味という、知的好奇心が旺盛な一面もあった。プライベートでも豪快な仰天エピソードを残している。文太さんの自宅の冷蔵庫の中には、大量の点滴用の液剤が入っていたそうです。それを見た人がびっくりして聞いたら、文太さん、なんと、飲むんだよと言って、点滴の袋をハサミで切り、コップについで飲み始めたというんですよ。菅原文太は疲れが溜まると点滴用の液剤をそのまま飲んでいた。この話は今や伝説になっています。亡くなった今となっては真偽を確かめる術もないが、大物俳優らしいエピソードだ。そして人生の最後の瞬間までとことん男というものにこだわった。1998年、岐阜県大野郡清見村に移住。すっかり都会化し商業主義的になった東京が嫌いになり、消費社会というものに強い疑問を感じるようになったことから田舎暮らしを始める。2001年に俳優の長男菅原薫を鉄道の踏切事故で亡くした菅原は、周囲にもう仕事したくないと漏らしていたが、2003年、テレビドラマ高原へいらっしゃいで復帰。同年の公開映画私のグランパでは、孫娘を見守る老いたヤクザを慈悲深く演じ、亡くなった息子さんに捧げられたという9年ぶりの最後の主演を果たした。2007年、膀胱がんが判明。担当医に膀胱の全摘出を勧められたが、おしっこ袋をぶら下げて生き延びたとしてもそれは菅原文太じゃないと手術を拒否することを決意し、筑波大学附属病院にて放射線や陽子線治療による膀胱温存療法を受けた。2012年主演予定だった東京家族を降板。クランクイン直前に東日本大震災が発生。菅原は、どういうテーマであれ今は映画を撮ってる時じゃない、それは監督も同じ考えだったと話し、震災以後劇映画の存在理由が見出せないことを語った。2012年公開のアニメ映画狼子供の雨と雪に声優として出演。菅原は、農業というものはもっと単純で本当は楽しいものなんだ、風や水や空気に囲まれてコツコツ作っていくものなんだということを、狼子供たちが今の若い日本人に気づかせてくれるといいね、そういう作品を作りなと監督を激励した。2014年、定期検診で病院へ行き、そのまま入院。11月28日午前3時、転移性肝がんによる肝不全により、東京都内の病院で死去。享年82歳。ありがとう、菅原文太さん。